今回はこの動物。あ、私知ってるよ。よく木に捕まってるよね。みんなはなんていう動物か知ってるかな？僕が詳しく教えてあげるね。動物園へグータゴー。その動物の名前はコアラ。うんうん、毛がふわふわで可愛いよね。コアラはユーカリの葉っぱが大好き。食事のほとんどがユーカリなんだ。へえ、とっても美味しそうに食べてるわね。それじゃあここでポッポワーリンにクイズ。オッケー。コアラはあることをする時間が動物の中で一番長いと言われているんだけど、それは何でしょう？何する時間が一番長いんだろう。あ、わかった。ご飯を食べる時間じゃない？さっきもゆっくり食べてたし。それじゃ正解を見てみよう。寝顔がかわいい。ってことは寝てる時間が一番長いんだ。そう、ほぼ一日寝てるんだ。うらやましいな。ポッポアーリン、コアラのことはわかったかな？うん、わかったよ。ユーカリの葉っぱを食べてたくさん寝るんだね。ももクロちゃん Z のウキウキ動物図鑑。今日の動物はゾウ。とっても大きいね。そう、だってゾウは地面の上で暮らす動物の中で一番大きな動物だからね。そうなんだ。あと何より鼻がとっても長い。ゾウといえばこの長いお鼻。でもただ長くてブランブランしているだけじゃないんだ。食べ物を掴んで食べたり水を飲んだりすることができるんだ。まるで手みたい。ゾウってすごいのね。でもゾウは鼻を使ってもっとすごいものをつかめるんだ。すごいもの？これを見て。ゾウの前に置かれているのは柔らかいお豆腐。お豆腐もつかめるの？一体どうやってお鼻でつかむんだろう。よーく見ててね。潰れちゃう。あ、すごい。潰さずに持ち上げて食べた。そう、ゾウの鼻はあんなに長いけどとっても器用に物を持つことができるんだ。みんな、ゾウのことわかったかな？うん、わかった。とっても長いお花を上手に使えるんだね。ももクロちゃん Z のウキウキ動物図鑑。今日の動物はインコ。とってもカラフルで綺麗ね。このインコは混合インコという種類のインコで、このカラフルな羽が特徴なんだ。じゃあ質問。実はこのインコあることが得意なんだけど、一体何だと思う？なんだろう。羽が綺麗だからダンスが得意なのかな。じゃあチョッキ、ちょっと話しかけてみて。わかった。すごい、おしゃべりが得意なんだね。そうなんだ。パムパムも話しかけてごらん。インコさん、おはよう。すごい。みんなもインコのことわかったかな？うん、とってもおしゃべりが上手なんだね。ももクロちゃん Z のウキウキ動物図鑑。今日の動物はシロイルカ。
お日様かなこちゃんとタンポポしおりんが会いに行ってくれたよ。はー、二人とも着替えてやる気十分みたいね。いたいた、かわいい。大きいね。大きい。魚食べてるね。うん、魚食べてるね。そう、シロイルカは魚やカニ、貝なんかを食べるんだよ。それにしてもとっても大きくて可愛い顔をしてるわね。この水族館のシロイルカにはすごい特技があって、なんと人を乗せて泳ぐことができるんだ。力持ちってこと？すごい、乗ってみたい。ということで、2人ともプールに入ってイルカに乗せてもらうよ。わー、お友達みたい。イルカさんは優しいのね。さあ、2人をうまく乗せることができるかな。タマさん頑張れ。すごい、乗せて泳いでるよ。2人ともあっという間にお友達になれたみたいだね。乗ってて楽しかったね。気持ちよかったし、怖くなかった。安心感があります。そう、大きな背中でね、大きな背中ですごいたくましい、なんかお父さんのおんぶみたいな感じ。みんなもシロイルカのことわかったかな。うん、わかった。とっても優しくって